どんだけ強い中国人選手でもオリンピックの舞台だし、やっぱ少しは緊張すると思います。でそういうのもあって、私たちは緊張するより、私たちは挑戦者なので、とにかく向かっていくだけ。私たちの方がリラックスして試合はできたと思います。私小さい頃からサーブがすごく得意で、どんどんこう激しくなってってなんかダンスしてるみたいって言われるんですけど、なんかもう本当にとにかく相手に分かりづらくこうちょっと、するためにああいう動きになったっていう感じです。でも私はやっぱり1点取るのに必死というか、その試合が終わった後、勝った後にもっと悔しくて泣きましたスン選手すごく面白い、可愛らしいので、おにぎりもこの前試合の時に、試合の終わった後にあげて、おいしいって言ってくれたので、すごい嬉しかったです私自身もやっぱり中国人選手に負けない思いでこれからも頑張っていきますので、皆さん一緒に頑張りましょう。